私は国際審判庁の裁判官、バチカンだ。私はあらゆる題材を審判する。世界をより良くするために。それ以上自らの罪を増やすのはやめたまえ。無知なる羊、君が有罪か無罪か、残忍かそうでないか、判決は七政党が下す。結果は変わらない。なぜ君たち罪人は無意味なことをする？やはり君たちはまだ完全に改心できていないのだ。だからそうやってまた罪の誘惑に負ける。裁判官たる者、罪人を一人も見逃してはならない。私が倒れようとも正義は永遠にあり続ける。ここで倒れるわけにはいかない。私には大罪人を審判する使命があるのだ。七政党が君の罪を裁く。審判を始める。